けはストライク取りに来てないというふうには見てるでしょうから、強い打球だ。三塁から送球でダブルプレー、グラブを叩いてベンチ。捉えた、打球はスタンドへ先制。センターに打球は丸を抑えました。三塁ランナーはタッチアップでスタートを切りました。これ見事なバッティングですよ。そしたらその気持ちを変われると思いますけどね。小林の打球振り切った、打球はこれはうまいバッティングでライト線長打コースになる。一塁ランナーは二塁蹴って三塁へ、打った阿部は二塁に到達。いや三塁は回った、三塁を回ってバックホーム帰ってきてセーフ。打った阿部もそんな展開を終盤に作れるかどうか。その間にサードゴロの間に三塁ランナー帰ってきました。さらにサードゴロ打ち取った当たりゲッツー、大竹が勢い。打ち取った当たり、クリーンナップとの対戦、三者凡退に抑え、空振りの三振、2点差、ジャイアンツが逃げ切りました。ジャイアンツ5連勝。坂本の満塁ホームランで主導権を握った今日の試合、ドラゴンズの粘りもありましたが、この接戦をものにし、このカード3連勝。